タマスダレは、ヒガンバナカタマスダレ属の旧根草。和名の由来は、白い小さな花を、たまに、葉が集まっている様子を、スダレに例えたことによる。別名のレインリリーとは、ゼフィランサス属及び近縁のハブランサス属の、総称であり、タマスダレだけの別名ではない。まとまった後に一斉に家計を伸ばし開花することに、由来する。また、タマスダレを、ゼフィランサスということもあるが、 本来、ゼフィランサスは俗名であるので注意を要する。花言葉、純白な愛、気太陽は細長く棒状で、能力色、土から直接出ている。夏初秋に白い花を咲かせる。一本の家系に対して、花は一つだけである。種子をほとんど作らない個体とよくつける個体が存在する。球根の分球でよく増える。 ハヤリン系に、リコリンというアルカロイド成分が含まれており、誤食すると嘔吐、痙攣の症状を起こす。葉は、ロビルと間違いやすい。アルゼンチン、ウルグアイ、パラグアイのラプラタ川流域及びチリ、ペルー原産。日本には、明治時代初期の1870年頃到来し、日本の風土にもよく適応し、人里周辺に、半野生化した群落が見られることがある。 日当たりさえ良ければ乾燥地湿地まで生息できる。春先に球根が園芸店やホームセンターに出回る。ありがとうございます。